ファスティングマイスターの福井です。動画をご覧いただきありがとうございます。はい、ということでね、ファスティング5日間が終了しました。5日間ファスティングをした感想なんですけど、すごいね、気力とか体力充実した状態で5日間もご飯食べずに、なんとかやっていけたのが、まあ一つ驚きです。うん、実際3日間やった時は、まあ3日ぐらいやったら全然問題ないっていう、意思もあったんですけど、今回はもう5日間やったんで若干不安だったところもあります。でも5日間も全然問題なく過ごせましたんで、結構すっきりした気分で回復食を迎えました。で、体重なんですけど、僕もともと52キロだったんですね。今回で52キロあった体重が今50キロになりました。2キロマイナスっていう形なんですけど、前回はね55キロから53キロやったんで3キロマイナスでした。それに比べると幅は小さいんですけど、まあこれ以上落ちるところがないのかなっていう、これ以上落ちると逆に筋肉が落ちてしまってるっていうことなんで危険かなとは思います。なんで、まあ、次回やるときですね、また3ヶ月後ぐらいにやろうと思ってるんですけど、その時はもう少しこう筋力をつけた状態でファスティングをして体重を維持しつつ、今回ねあんまり下がらなかった体脂肪を下げていくっていうのを目標にしたいと思います。はい、で今日はね朝からすっきり大根っていう回復食を食べてきました。すっきり大根っていうのは昆布だしで大根を炊いたものを食べるんですけど、ちょっとね今日はこの話をしたいと思います。すっきり大根と宿便解消ということで、すっきり大根を食べるとお腹の中が最後の大掃除がされて、すっきりしますんでこの話をします。はい、まずまあ材料なんですけど、まあ昆布だしやから昆布ですね。昆布と、大根、大根が1本の、1/3、結構な量あります。前回はねそれ炊いたやつを全部丼に開けたんですけど、丼鉢がいっぱいになるぐらいあったんでなかなかの量です。あと、梅干し、これは2個を、たたき梅ぐちゅぐちゅにこう包丁で潰したものを使っていきます。でまあ炊くのはねそんな難しくはないんですけど、食べ方っていうのは、お白湯から、お腹を慣れさせて飲んで、でこの昆布だしっていうのを飲みます。で昆布だしに、梅干しを溶いて、ちょっと味をつけた状態で飲むんですけど、もうそれが美味しいこと美味しいこと。この5日間ねあのファスティングドリンクのもう激甘しか飲んでなかったんで、この酸っぱさであったりとか、この昆布だしのグルタミン酸、旨味ですね、旨味がもう濃縮されててすごく美味しいです。あの普段だったらなんやこのさゆはっていうような味なんですけど、昆布だけの味でねすごい何倍でもいけるんちゃうかっていうぐらいの美味しさです。はい、で、これをね食べる理由なんですけど、ここが大事ですね。まずね昆布の、グルタミン酸、グルタミン酸っていうのは腸内環境ってよく言うじゃないですか。腸内にいる細菌、これが重要になってくるんですけど、善玉菌と悪玉菌のうち善玉菌の餌になってくれるのがグルタミン酸です。他にも、植物性の、乳酸菌、漬物とかですね、あとは、まあ、納豆であったり発酵食品、そういったものもあの善玉菌の餌になるんで、まあ、これからはそういうものを取っていくっていうのを意識するのも一つです。あと味噌汁とかもいいですね。で大根の食物繊維で、梅干しのクエン酸です。まあ、グルタミン酸はね腸内環境を整えるっていうのは分かったんですけど、この2つは何ぞや、まあ、食物繊維はねあの宿便を出すっていう意味ですごくまあほうきみたいな、ほうきで全部ガーってこう掃除していくってイメージしてもらったらいいんですけど、クエン酸をなんで取るんやっていうところについても説明していきますね。まず、宿便の話からしていきます。あの宿便って何かご存知ですか？結構宿便っていうのは、例えばこれあの腸なんですけど、腸の壁っていうのはこういうひだがいくつもあります。
で、このひだがたくさんあるから、栄養を吸収する面積が広くなるんですけど、よく言うのはこのひだとひだの間に残った、便、まあ、食べかすですねを宿便って言うんだろうっていうんですけど、これは実はね間違いなんですよ。間違い。なんでかっていうと、まあ、腸壁、腸の壁ですね。腸の壁自体は、2日か3日おきにターンオーバーでこう入れ替わってるんですね。剥がれては新しいのが生まれ、剥がれては新しいのが生まれっていうのを繰り返しています。なので、そういう腸壁のカスと一緒にこういった、便も全部出ていってしまうんで、これが宿便っていうのは間違いです。あと、この腸壁自体、こういうふうにずっと動いてますんで、ある時ここが、ひだで飛び出てても、次の時はこっちがニュッと飛び出たりとか、飛び出てるところが引っ込んで溝になったりとか、そういう動きが、あるのが腸なんですね。なので、これが宿便っていう考えはちょっと間違えていて、じゃあ何なん？宿便の正体は何なんっていうところなんですけど、実は宿便っていうのはこいつなんですよね。はい、胆汁。胆汁っていうのは、こう胃腸がありますよね。胃腸は左ですね。左に胃腸があって、右にぐーっと十二指腸が曲がっていくんですよね。で、その十二指腸のあたり、後ろ側に肝臓があります。肝臓の下に胆のうっていう小さい小さい、まあ、組織が、内臓があるんですけど、そこで作られる、濃縮された液が胆汁です。で、胆汁っていうのはですね、まあ、消化酵素を含んでいたりだとか、あとは胃酸でこう酸性が強くなった、 pH が高くなった食塊、食べ物カスが、十二指腸にこう入ってくるわけですよ。そしたら、そのまま酸性の食材がずっとお腹の中をこう巡っていくと、腸の壁を、まあ、やけどというか、酸によるやけどであったりとか傷つけてしまう。その傷つけるのを防ぐために中性にするのが、胆汁の作用です。まあ、中性にするのと消化酵素ですね、まあ、アルカリ性のものですね。はい。で、この胆汁が出るのはですね、そういう酸性度の強い食べ物を食べた時であったりとか、例えばお肉ですね、お肉とかも酸性食品なんで、そういうものが特に胃酸とこう絡まって腸に入ってくると胆汁が大量に出てくるんですよ。で、この胆汁が調整しつつ、分解もしてくれるんですけど、消化もしてくれるんですけど、この胆汁の成分っていうのが肝で、成分がコレステロールなんですよね。はい。コレステロールといったら脂肪分ですよね。で、脂肪っていうのは何回か前の動画でもお話ししたと思うんですけど、脂肪に有害物質が含まれています。例えば、水銀であったりとか、添加物であったりとか、まあ、化学、調味料の類ですね。あとは空気中に含まれている、有害なこう例えば排ガスとか、そういったものが、コレステロールに含まれていて、それが胆汁になる。で、胆汁が溜まってる状態やったら、やっぱり体には良くないんですよね。ないといけないけど、こういう有害物質を含んだものが大量にあると良くないんで、ここで梅干しのクエン酸が出てきます。クエン酸っていうのもこれやっぱ酸性のものなんで、胃腸を通って、十二指腸に入った瞬間、胆のうが、あ、酸性の食品が来た、今まで5日間、何も通らなかったのにいきなり酸性のものが来たって言って、胆汁をドバッと出してくれるんですよ。で、中和しようとしてくれるんで、胆汁が、流れる。胆汁が流れると、体の中のコレステロールが一気に全部、外に最後の、大掃除できて、しかも、それが流れていく。それが宿便なんですね。だから宿便っていうのは、残った食べかすじゃなくて、この胆汁を多く含んだもの、最後に胆汁に残ってたものを出す、これが宿便になります。で、宿便の多い、
便っていうのは特徴的にすごく黒いんですよね。ちょっとね、お食事中の方とかもしいたら申し訳ないあの話なんですけど、お肉とか食べた後って結構便が黒かったりすると思うんですけど、あれは胆汁を多く含んでいる食べ物やか、便やから黒くなっているタール便っていうものになります。で、今朝すっきり大根を食べて、僕はそういうものを全部出して洗い流して、お腹の中が最終的にきれいな状態になって、ようやく、まあ、回復食の、おもゆであったりとかおかゆであったりとかをスタートできるわけです。はい。で、今はね、撮ってるの夕方なんですけど、これから夕飯ですね。夕飯もね、おかゆを食べます。おかゆのもうほとんどおもゆですね。上澄駅みたいなところを中心に食べて、で、明日から、おかゆのその粒というかご飯のところと、お味噌汁、具なしのお味噌汁であったりとか、まあ、夜は具ありの味噌汁を食べたりするんですけど、そういうふうに徐々に徐々に、食べ物っていうのを戻していくつもりです。はい。そのあたりのね、回復食についてっていうのも、また明日かな、説明させていただきますんで、お楽しみにしてください。はい。じゃあ今日はね、またちょっと長くなってしまったんですけど、動画を終了したいと思います。何かわからないことであったり、ファスティングに興味を持たれた方は下のコメント欄もしくは、メールフォームからお問い合わせいただければと思います。それでは、今日はこの辺で終わります。チャンネル登録高評価いただけるとすごく励みになりますので、よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。失礼します。